ワッツコインゴンガーダンクマヨシです。今回もちょっと屋外企画ということでやっていこうと思うんですけど、今ねロサンゼルスもねご存知の通り感染が進んでいて、さまざまな娯楽施設が閉まっていると。ですがね、噂によると自分の近所にあるハンティントンビーチという海が唯一空いていると、それはそれで良くないんじゃないかと、そういった報道があって、っていうのはそうやってそこだけ海開けちゃうと、こうやってね我慢できないアメリカ人たちがたくさん来て、もう海でたくさん散歩してるって言うんですよ。まあ散歩は基本今アメリカは認められてて、その人と人との距離を空けて歩く場合はね、だから基本ねそれも問題ないんですけど、他のビーチ海が感染の拡大を防ぐためにクローズしてる中、そんな唯一開けてたらダメだろうっていうね報道があったんで、ちょっとね自分すごく近くに住んでるから、まあそれをちょっと確認も兼ねて行ってみようかなと思って、まあ、極論ね人に近づかなかったら大丈夫なんで、その辺ね気をつけながらちょっとね見ていきたいと思います。それではレッツゴー。サーフィンのお店は普通にやってる。このハンティントンビーチはね、あのサーフィンですごく有名なんですよね。多分サーフィンの有名な方なんでしょうね。この歩道のボタン、肘で押せって書いてある。普通に人は歩いてますね。歩いてるというか自転車乗ってますね。あ、でもこのキアは閉まってる。行けないようになってる。せっかくだからね、海の近くまで行きたいと思います。自分も海自体はすごく久しぶりに来ました。すごく気持ちいいですね、やっぱね。日向ぼっこしてる。結構浜辺歩いてる人多い。やっぱり、ね、海は空いてるってことですね。人もそこそこいると。ちょっと水の中まで足だけね浸かりに行こうと思います。めっちゃ冷たい。冷たい。帰ろう。普通に人歩いてますよね。全然閉まってるとかそんなんじゃない。このピアだけは閉まってて人が入ってないみたいだけど、それ以外は普通にみんな自転車乗ったり散歩したり。あ、でもあそこにパトカー1台ありますね。こういった海辺のレストランっていいですよね。いつかちゃんと復旧したら食べに行きたいです。食べに来てレビュー動画でも作りたいです。コロナウイルスの影響でこのピアはやっぱり閉まってると言ってますね。人と人との距離を空けなさいと。6フィート、多分 2,3 メートルぐらいかな。なんだかんだこの町に住んでも1年以上経つけど、一回も普通に来たことなかったから、またいずれ戻ってきたいと思います。結局海は本当に空いてたし、人も結構歩いてましたね。で結構その人に近づいたらいけないとかサインもあったり、肘でボタン押せとかサインもあったりということで、とりあえず家に戻りたいと思います。でもやっぱりね、本当に僕思うんですけど、必要以上にみんなこのコロナに対して怖がりすぎてるんじゃないかなってちょっと思ってて、今回僕はこういうことをして、あ、こいつまたこんな面白い半分に危ないことしてふざけてるとか思ってる人もいるかもしれないんですけど、ちゃんと僕なりに調べてますし、いろいろなデータを見てみて、極論ね、その空気感染はしにくいと。威力自体もインフルエンザに劣るぐらいそんなに強くはなく、かかったのがわからないくらいそのまま治ってしまう場合もあると。ただ気をつけなければいけないのは、その死亡する傾向が高いお年寄り、特に65歳以上の人、それと肺などにちょっと問題がある方、そういう人たちが周りにいる場合はちょっと気をつけなきゃですね。特にその日本とか二世帯住宅とか多いから、その若い人がかかってて気づいてない人もたくさんいるから、多分それでもしその一緒に住んでるおじいちゃんとかおばあちゃんとかにかけちゃって、それは大問題ですよね。死んじゃう可能性もあるから。だからお年寄りが身近にいる人、
もしくはお年寄りの方は本当に細心の注意を払わなきゃいけないと思うんですけど、もちろんその人と距離を空けるとか、手を洗うとか、顔触らないとか、最低限のことはするべきだと思いますけど、もう全く家から一歩も出ないとか、家族とも会わないようにするとか、そこまで極端になる必要もないと思いますけどね。とまあね、早く収まってほしいんですけどね。あ、そうそう、最初に言い忘れたんですけど、この企画をやってみようと思ったきっかけは、その視聴者さんのコメントで、今のアメリカの街並みがどんな感じになってるか映してきてほしいっていうのをいくつか見たから、それが今回この動画をやってみようと思ったきっかけです。まあね、僕もそんなにそこまで歩き回らなかったんですけど、まあなんとなくは分かりましたよね。しかもハンティントンビーチってロサンゼルスのダウンタウンから離れてるから、もしもそのロサンゼルスのダウンタウンもどんな感じになってるか見てみたいっていうコメントがあったら、まあ、ちょっとそれもやってみてもいいかもですね。はい、着きました。ってな感じで今回は以上になります。ご視聴ありがとうございました。